自由民主党の國場幸之助です。本日は貴重な質問の機会を誠にありがとうございます。ありがとうございます。質問の冒頭でありますけれども、先ほど福井先生からもありました、先週の本会議で不適切な発言が議場で行われたことに対しまして大変遺憾に思っております。沖縄ではこれまで米軍による事件事故で多くの皆様が犠牲になっております。県民の心を深く傷つけられました。このことをあえて申し上げるとともに、国民の皆様には沖縄が抱えているさまざまな課題に対して共通の認識をお願いしたいと思います。そのことを強く冒頭で申し上げたいと思います。私は本日3つの質問を行いたいと思います。まず1点目に、安倍政権における沖縄の振興、そしてまた実績、課題について。2点目には、安定した政権基盤を持つ安倍内閣でございます。未来志向の沖縄振興、そして未来志向の沖縄の基地負担と抑止力のあり方、このことについてお尋ねしたいと思います。で、3点目には、本日私がこのような貴重な機会をいただいた最大の理由だと思います。今、沖縄県で米軍機による事件事故が相次いでおります。どうすれば実行ある再発防止ができるのか、このことを形のある成果を引き出すのが、私が与党議員としてこの場に立っている意義であると思いますので、大臣からの答弁をお願いしたいと思います。それでは質問に入りたいと思います。安倍政権の沖縄振興に対する実績と課題についてお尋ねしたいと思います。沖縄県には国土の 0.6% に約7割の米軍の専用施設が集中をしております。我が国の安全保障政策は自衛隊と日米安保を基礎としておりますから、その日米安保の大きな役割を担っている沖縄県があるからこそ、日本の主権が保たれている、このように考えております。また沖縄県は、アジアの主要都市とほぼ等距離になりますから、地理的な優位性からアジアの成長を日本に取り込んでいく、このような大きな架け橋としての役割も期待されております。つまり安全保障と経済、アジアとの架け橋、そういう側面から沖縄の課題を解決していくということが日本全体の国益にも直結をします。国家戦略としての沖縄振興、このことの意味もそこに凝縮されていると思います。実際沖縄県の景気は51ヶ月連続で拡大をしております。復帰後以来、失業率は過去最低、有効求人倍率が1を超えたのも安倍内閣が初めてのことであります。この景況感の継続は特に観光産業で顕著でありまして、昨年はハワイの入域数も超えました。外交クルーズ船は今沖縄県が日本で一番多いわけでございます。地方税収の伸び率もこの10年間で沖縄県が日本一、全国で最も景気がいっていいと言っても過言ではないと思います。一方で依然として多くの課題があるのも事実です。景気は改善しておりますが、県民所得は全国平均より依然として低く、そして子どもの貧困の比率、65歳以下の死亡率は全国でも最も悪化をしております。また景況感の一方で、人手不足と事業承継もより深刻な課題となっております。また勤労した世帯の消費支出はこの10年間ほとんど伸びておりません。認可外保育園の割合と待機児童の割合も全国ワーストです。今議論が進んでおります幼児教育の無償化、認可外の保育園をどのように位置づけていくのか、沖縄県にとっては重大な関心事でございます。多くの有事離島がある一方で、サトウキビをはじめとする離島振興一次産業をどうしていくのか、また残念ながら男性の生涯未婚率や離婚率も日本で一番深刻であり、
急速に一人世帯が増えております。引き続き沖縄振興に政府のご尽力が必要でございます。そこで沖縄担当大臣にお尋ねをします。政府の沖縄における振興策と諸課題についての認識と取り組みについて答弁をお願いします。沖縄及び北方担当対策担当大臣江崎哲馬君。ただいま国場先生からお問い合わせの件であります。今沖縄の経済は着実に成長している一方で、国場ご委員長委員ご指摘のとおり、なお解決すべき課題も存在しております。例えば沖縄の子どもを取り巻く環境は、母子世帯の出現率が全国で1位であります。特に深刻な状況となっており、一方では昨年1月から11月の累計観光客の数はハワイを超えたものの、平均滞在日数や一人当たり消費額で見ればハワイの半分以下であり、観光の質という面では今後検討すべき課題であります。政府としてはこれらの諸課題に対していくため、平成30年度の沖縄振興予算は厳しい財政状況の下ではありますが3010億円を計上いたしました。この振興予算では沖縄独自の給付型奨学金をはじめとする人材育成のための予算および返還基地の跡地を活用する沖縄健康医療拠点の整備のための予算を新たに計上いたしました。沖縄の産業イノベーションを推進するための予算、子どもの貧困緊急対策のための予算などを増額いたしております。これらの予算を有効に活用し、沖縄振興をさらに積極的に総合的に進めてまいりたいと思っております。国場君。大臣、力強い答弁ありがとうございます。引き続き沖縄振興よろしくお願い申し上げます。続きまして、当初経済を支える取り組みについてお尋ねをしたいと思います。当初圏の沖縄にとって最大の経済の牽引役は観光産業でございます。そして観光にとって最大のインフラというものは平和と安全です。今沖縄観光好調であるからこそ、かつての教訓を忘れてはいけないと私たちは考えております。それはアメリカで起きた同時多発テロでございます。当初は海の向こうの出来事であると考えておりました。しかしアメリカで同時多発テロが起きたときに、わずか2ヶ月間で約45万人の観光客がキャンセルをし、中でも修学旅行生の8割はキャンセルをしました。その時沖縄の失業率 10% 目前まで悪化をしまして、改めて当初経済にとり、観光の最大のインフラは平和と安全であって、そして観光産業の持つ経済の波及効果の大きさというものを我々は再認識をしたわけでございます。では現在の沖縄を取り巻く地域の情勢はどうであるのか。私は毎週那覇空港を活用し、今使って羽田空港を往復をしておりますが、最近は定時の離発着がだいぶ遅れてまいりました。でこの最大の原因は、航空自衛隊のスクランブル、日本には今99の空港がありますけれども、今那覇空港の南西地域におきましては、全国の約6割のスクランブルが那覇に今集中をしているわけでございます。そして那覇空港の一つの特徴としまして、陸海空3つの部隊が駐屯をする唯一の空港でもございます。さらには尖閣諸島周辺の領海侵犯、領有権を主張する他国の潜水艦が接続海域へ潜航したまま侵入した事案など、緊迫した事態が続いております。このような厳しい環境下におきまして、
我が国の南西地域の安全を担っておりますのが自衛隊と海上保安庁でございます。海上保安庁の第11管区は約1800人の隊員がおりますが、日本最大の管区となっております。このうち沖縄県出身は653人と全体の3分の1を占めております。ふるさとの海はふるさとの人間で守っていく、私はこれ望ましい姿であると思っております。そこで小野寺防衛大臣と石井国交大臣にお尋ねをします。南西地域の治安と安全保障の構築のために政府の対策というものをそれぞれ伺いたいと思います。防衛大臣小野寺一則君。国務委員ご指摘のとおり、経済発展を進める上で平和安全は不可欠の基盤だと思っています。しっかりとした平和な地域を作り、その基盤の上で経済発展を進める、それが大切だと思っております。今南西地域の防衛についてのお話がありますので、少し実態をお話をさせていただきます。南西地域はその全長が約1200キロにも及ぶ広大な地域でありまして、平素から警戒監視を含めた必要な体制を保持しておりますが、沖縄本島及び与那国島以外には陸上自衛隊の部隊が配置されておりません。このような陸自部隊の空白地帯を早急に解消すること、これは昨今の東シナ海の情勢など厳しさを増す安全保障環境に適切に対処するため、対抗中規模に基づきしっかりと図っていく、その状況になります。与那国島には平成28年3月に我が国の領海領空の境界に近い地域において付近を航行飛行する船舶や航空機を沿岸部から監視するための与那国沿岸監視部隊等を配置いたしました。また委員が今ご指摘ありましたが、南西地域におけるスクランブルは大変急増しております。平成28年1月には航空自衛隊の第9航空団を新設し、今まで20機体制を40機体制に広げ、沖縄の防衛のために私どもとして万全の体制を取っていきたいと思っております。また空白地域でありますが、奄美大島、宮古島、石垣島等に私どもこれからも自衛隊のさまざまな部隊を置きまして、この地域にしっかりとした安全をもたらし、それが経済の発展につながるよう努力してまいりたいと思っております。石井国土交通大臣。尖閣諸島周辺海域におきましては、中国公船等の徘徊、接近、領海侵入が繰り返されておりまして、外国海洋調査船の活動の活発化や外国漁船の活動が確認されるなど、尖閣諸島周辺海域を取り巻く情勢は依然として厳しい状況にございます。海上保安庁におきましては、こうした状況などを踏まえまして、一昨年12月に決定をされました海上保安体制強化に関する方針に基づきまして整備を推進をしているところでございます。現在ご審議いただいております平成29年度補正予算におきましても、大型巡視船2隻、新型ジェット機1機等のための予算を計上しております。引き続き海上保安庁の装備人員の充実など、海上保安体制の強化を着実に推し進めまして、南西諸島周辺海域をはじめとする領海の警備、国民の安全安心の確保に万全を期してまいります。国場幸之助君。ありがとうございます。続きまして、安倍政権としてのこれまでの基地負担軽減に向けてどのような取り組みをしてきたのか、そのことについてお尋ねしたいと思います。沖縄の気持ちに寄り添い、できることは何でもする、目に見える形で成果を出すというのが安倍政権のスタンスでございますが、今日までの実績と成果をお聞かせください。安倍内閣総理大臣。まずはじめに、冒頭、松本副大臣の発言について、委員から厳しいご指摘がございました。沖縄の方々の気持ちに寄り添いながら、基地負担の軽減に全力を尽くす、これが政府としての一貫した方針であります。そうした中で、松本副大臣から先週金曜日、自らの発言によって沖縄県民並びに国民の皆様にご迷惑をかけたので辞任したいという申し出がありましたので、辞表を受理することとしました。政治家はその発言に責任を持ち、有権者から信頼を得られるよう自ら襟を正すべきであります。今後
速やかに後任の副大臣を任命するとともに、沖縄の基地負担軽減をはじめ各班の政策課題に内閣としてこれまで以上に気を引き締めて取り組んでまいります。そして基地負担の方軽減でございますが、戦後70年以上を経た今もなお沖縄には大きな基地負担を背負っていただいており、この事実を政府として重く受け止めています。沖縄の基地負担の現状は到底是認できるものではありません。基地負担の軽減のためできることはすべて行うとの方針のもと全力で取り組み、一つ一つ着実に結果を出してきています。まず 7年越しの課題でありました嘉手納以南の米軍基地の返還について、日米首脳会談で私からオバマ大統領に直接提議をし、面積にしてその約7割の返還について日米合意に達しました。この計画の一つである西普天間住宅地区の返還がすでに実現しており、今後健康医療拠点として活用することを目指しています。また宜野湾市の市道を全線開通させ、交通渋滞を緩和するため計画を一部前倒しして普天間飛行場の一部土地の返還を実現しました。沖縄振興という観点から見ても嘉手納以南で返還が予定されている約1000ヘクタールにも及ぶ跡地を新たな街づくりに生かしていくことは今後の沖縄にとって極めて重要なプロジェクトとなると考えています。さらに部隊の本土への移転も進めています。普天間飛行場に配備されていた空中給油機の本土への移住は18年越しの課題でありました。18年間できなかったのでございますが、安倍政権ができて山口県、そして山口県民、また岩国市民の理解を得ることができました。15機すべてを岩国飛行場に移住したところであります。沖縄の海兵隊の海外移転については民主党政権時代には米議会で予算が凍結をされていました。しかし安倍政権が成立をして安倍政権の下米議会に対する凍結解除の働きかけなどにより約9000人の要員をグアム等国外へ移転させる計画が本格的に進展してきているわけでございます。我々は単に最低でも県外とかですそういうスローガンを言うのではなくて実際に県外に移転するために交渉をし、こうした成果を出してきているところでございます。そして20年越しの課題であった北部訓練場4000ヘクタールの返還が実現しました。沖縄の米軍基地の約2割本土復帰後これ最大の返還であります。ヤンバル国立公園への編入、そして世界自然遺産への登録に向けた一歩となり、今後の沖縄観光のさらなる振興に大きく寄与するものと考えています。そしてまた部隊移転や土地の返還に加えて日米地位協定についても締結から半世紀を経て初めて環境や軍属に関する2つの補足協定の作成が実現をしています。今後とも日米の強固な信頼関係のもと沖縄の基地負担の軽減に全力を尽くし、一つ一つ着実に結果を出していく考えであります。久保君。総理ありがとうございました。続きまして総理に沖縄振興に対する思いも伺ってみたいと思います。歴史を振り返りますと今年は明治150年ですが、沖縄は明治12年に沖縄県の誕生となりました。先の大戦では住民を巻き込んだ地上戦により多くの尊い人命が失われ27年間の米軍統治が続きました。本土は1952年のサンフランシスコ講和条約で主権を回復して高度経済成長へと突き進みましたが、同じ頃沖縄県には本土から米軍が多く移転をしてきました。同時に敗戦によって失われた領土を取り戻そうと歴代の政権が尽力してきた事実は忘れてはいけないと思っております。岸信介総理は1957年に初めて訪米をした際、
当時のアイゼンハワー大統領との会談で10年の期限を区切って沖縄の政権の返還を求めようとしたことが公開された外交文書で明らかになっております。佐藤栄作総理は戦後初めて総理大臣として沖縄を訪問し、那覇空港で有名な声明を残しております。沖縄の祖国復帰が実現されなければ日本にとっての戦後は終わらない、1965年8月19日のことであります。橋本龍太郎総理は普天間返還を最初のサンタモニカでのクリントン大統領との会談で議題に挙げました。学童疎開での悲劇である対馬丸への思いも記憶に残っております。で、小渕恵三総理は事務方が大反対する中、当時日本国内で8つのサミットの首脳会談交渉がありましたが、最も可能性が低いと言われていた沖縄にをメイン会場に決定をしました。鹿児島県出身の山中貞則先生は初代沖縄海士庁長官、また唯一の名誉県民でもございます。梶山清六先生や、また先週ご逝去されました野中博文先生や、沖縄振興に心血を注がれた多くの先生方は今でも沖縄県民の心の中に残っております。そこで総理に質問です。沖縄振興は一地域の振興にとどまらず、歴史においても外交関係においても重要な位置づけを占めております。総理の沖縄振興にかける思い、お考えをお聞かせください。安倍内閣総理大臣。先の大戦で沖縄は国内でも、最も苛烈な地上戦の場となりました。痛ましい犠牲、そして筆舌に尽くしがたい苦難の歴史を経て、今私たちが享受する平和と繁栄があります。このことを深く胸に刻み、常に思いをいたす、そうあり続けなければならないと考えています。この歴史を決して風化させてはならず、次の世代に伝えていかなければなりません。そして戦後最も長く米国の施政下に、戦後も長らく米国の施政下に置かれ、本土復帰後の今もなぜ沖縄だけが大きな地の負担を背負っているのか、そのような沖縄県の県民の方々のお気持ちを十分に理解をし、真摯に受け止めなければならないと考えています。このようなさまざまな思いを胸に、沖縄の越し方育成を思いながら、国を挙げて沖縄の未来のため、基地負担の軽減、そして振興に全力で取り組んでいく決意であります。長らく沖縄は米軍の施政下にあったわけでございます。そのことによってですね、産業の振興、インフラ整備等は大幅に遅れていたのは事実であろうと思います。で、復帰後、例えば有効求人倍率は昭和48年は 0.19 倍にしか過ぎなかったわけであります。安倍政権では先ほど申し上げましたように、しっかりと一つ一つ結果を出していく、負担軽減に結果を出していく、そして安倍政権においてですね、最も危険と言われているこの普天間の移設をしっかりと結果を出していきたい、こう考えておりますし、また9000名のグアムへの移転、これをしっかりと進めていきたいと思うと同時にですね、いよいよ沖縄の発展を確かなものとしていきたいと、こう考えています。観光客ハワイを上回ろうと我々考えました。そんなことは無理だ、ずいぶん言われました。しかし実際に上回ることができた。ただただもちろん課題があります。ハワイで観光客が使うお金に比べて沖縄で一人が使うお金がまだ少ない、それに対応する、どうすればいいかということをですね、まさに、国と地域が一緒になって知恵を出し合い、協力して進めていくことが今求められているんだろうと、こう思うところで、ございます。観光し進めてきた結果ですね、ずっと沖縄の有効求人倍率というのは、例えば私が、我々が政権を取る前の平成22年は 0.31 倍、23年は 0.29 倍、24年は 0.4 倍です。そして我々が政権を取って 0.53 倍、5割を超えたわけです。そしてとうとう1倍を超えるに至った
わけでございます。この流れをしっかりとしたものにしなければならないと思います。まあ、特に未来に目を向ければ沖縄は成長するアジアの玄関口に位置する、地理的特性や日本一高い出生率といった優位性潜在力を有しています。沖縄が日本の未来のフロントランナーとなるよう、安倍政権としては那覇空港の第二滑走路の新設、クルーズ船の受け入れ環境整備などを通じ、ハワイを超えた観光客数のさらなる増加を目指すなど、観光振興を図るとともに、アジア主要都市をですね、結節する国際物流拠点の形成により、沖縄をアジアへのゲートウェイとしたいと考えています。まあ、その上で、沖縄県民に寄り添うということは、まあ、聞こえの良い、まあ、言葉を重ねることでは決してありません。裏付けのない言葉だけの政治であってはならないわけでありまして、まあ、必要なことは、まあ、実行であり、結果を出していきたい、こう思う次第でございます。このように沖縄の振興を未来に向かって進めていく上においてもですね、我々政府と、そして宮崎議員をはじめ、地元の皆様としっかりと協力して前に進めていきたいと、このように思っている次第でございます。国場君、国場議員とですね、共に進めていきたいと思います。大丈夫です。ありがとうございます。はい。続きまして、抑止力の維持と沖縄の基地負担軽減の両立についてお尋ねしたいと思います。安倍政権はこの5年間の実績として、今総理自らも答弁ありましたように、まあ、復帰後最大の返還を成し遂げた北部訓練場の返還、まあ、これは20年越しであります。で、普天間基地所属の空中給油機軽視130、15機全機の岩国基地への移駐、まあ、これは18年越しであります。で、普天間の返還合意は22年前に決定したことでございます。長年動かなかった事態を動かしたリーダーシップは高い評価があると思います。まあ、同時に返還合意がなされても、まあ、それだけ時間がかかるという現実もあります。今まで基地負担軽減に関する日米の合意は、まあ、1996年の佐古合意、2006年の米軍再編、そして2013年の統合計画とありますが、まあ、これらの返還をすべて実現したとしても、まあ、それでもなお沖縄には日本全体の 69.7% の米軍の専用施設が残ります。まあ、安全保障の最前線でもある沖縄には一定の抑止力は、まあ、今後も必要性が高まることがあっても、まあ、簡単には軽減されないと思います。まあ、しかし安定的な日米同盟の運用のためには過重負担を軽減していかなければなりません。抑止力の維持と負担の軽減、この双方のバランスある未来志向の解決策として、在沖米軍基地の専用施設を日本国政府に移管する、その過程としての自衛隊との共同運用共同管理という視点は大切だと私は考えております。自衛隊と米軍が共同で運用する機会を増やすことで、地域住民の感情の緩和にもつながりますし、在日米軍基地は日本の領土に存在している以上、我が国の主権を拡大するという試みは常に大切でございます。まあ、戦後100年まであと27年です。今こそ20年後30年後といった未来を見据えた日米安全保障のグランドデザインを描く時期でもございます。まあ、特に安倍総理は安定した政権基盤と世界76の国地域を訪問し、600回の首脳会談を行い、アメリカ大統領とも深い信頼関係を構築しております。次世代を見据えた安倍総理にしかできない抑止力の維持と基地負担軽減の両立の策もあるのではないのか、まあ、その見解をお聞かせください。安倍内閣総理大臣。沖縄の基地負担、軽減についてさら、なる将来ビジョンを描く必要がある、とのご指摘は、沖縄ご出身の国場派議員のお考えだけに、重要なご指摘と受け止めたいと思います。まあ、同時に、まず重要なことは現在の計画を前に進めていくことだろうと思います。地元の強い要望を受け、日米で合意したことを一つ一つ着実に実現していかなければ、真の負担軽減にはつながらないと考えています。また、第二次安倍政権になって、嘉手納、先ほど申し上げました嘉手納以南の土地の返還計画を、日米で合意できたことは大きな成果であると考えています。嘉手納以南の地域は
沖縄県の人口の約8割が集中する人口密集地であり、この地域に所在する米軍基地の約7割が返還されることになります。人口集中し、そして政治経済の中心部である土地の返還は、その跡地を利用して沖縄全体の発展に大きく寄与するものと考えます。昨今最終報告以降、計画に従い、すでに沖縄の米軍基地の約2割が返還されていますが、日米で合意した計画がすべて実践すれば、沖縄の米軍基地は本土復帰直前の状態と比べてですね、半分になるわけであります。米軍基地の半減目標を絵に描いた餅にしてはいけないわけでありまして、安倍政権はまず何としてもこれを現実のものとすることが責務であると考えています。その先のさらなる将来ビジョンを思い描くにあたってはですね、我が国を取り巻く厳しい安全保障環境を改善していくことも必要であり、日米同盟の抑止力をしっかりと維持するとともに、積極的平和主義の旗の下、地域をより安定化させるための努力も進めていきたいと、こう思っております。抑止力をしっかりと維持していく、この抑止力というのは沖縄も含めて全ての日本国民の命と幸せな暮らしを守るためのものでありますと同時に、そのための抑止力を担っていただいている沖縄の皆様のことに寄り添いながら、負担もちゃんと軽減をしていくということではないかと同時に、この抑止力と密接に関係があるですね、地域の平和的な環境をですね、より平和にするように整えていくための努力を進めていきたいと、このように考えております。国場幸之助君。続きまして、米軍の事件事故が相次いでいることに対する現状について、その対応についてお尋ねをしたいと思います。これが私は今回この質問に立つ最大の意義であると思っております。安倍政権は今総理を含む多くの大臣が答弁がありましたように、沖縄の振興や基地の負担軽減に大きな実績を残しております。しかし安倍内閣の評価というものは沖縄において非常に厳しいものがあるのも事実でございます。その最大の理由というものは、これは米軍が事件事故を起こすたんびに、この県民の怒りというものは当然政権与党に向かうわけでありますが、これだけ事故を繰り返す米軍に対して、日本政府は本当にアメリカに対して再発防止を本気で伝えているのか、政府は弱腰じゃないのか、また沖縄の自民党議員は日本政府に沖縄の切実な声を本気で伝えているのか、私は常にそういう声にさらされております。繰り返しますが、沖縄県民の理解なくして日米同盟、日米安保というものは存続するものではありません。まずなぜこれだけ米軍による事件事故が相次ぐのか、これだけ連続するということは一過性のものではなく、構造的な要因があると思いますけれども、政府の見解をお聞かせください。小野寺防衛大臣。日米安全保障の基軸となります在日米軍でありますが、この安全な運航があるってこそ、そしてまた地元の皆様、特に沖縄の皆様のご理解があってこそ、私どもはこの機能がきちんと動くんだと思っております。防衛省としましてでありますが、これまで米軍機による事故が発生した場合、事故等の重大性を勘案して米側に対して再発防止の徹底や飛行停止を求めてきたところであります。例えば最近でありますが、平成28年12月に発生しましたオスプレイの不時着水や、昨年10月に発生しました CH-53E の着陸炎上、先月に発生した CH-53E の窓落下事故については、事故後直ちに米側に対して飛行停止を申し入れ、米側も実際に飛行停止をいたしました。昨年10月に発生した CH-53E の着陸炎上の際には、専門的知見を有する自衛官を初めて現地に派遣をしまして、事故現場の状況を確認するとともに、CH-53E の安全性に関する米側の判断の根拠等を確認をいたしました。また先月発生しました CH-53E の窓の落下の際には、事故があった普天間第二小学校にカメラを設置するとともに、監視員を配置し、米軍機が上空を飛行した後の報告があった場合に、米側に強く申し入れをいたしました。私どもとしては証拠を取って米側に強く申し入れております。
また今年に入って2度の予防着陸を行った AH-1Z の予防着陸については同型機全機の緊急総点検を実施するとともに、その間の同型機の飛行停止を求めたところであります。これを受けて米側からは同型機のヘリすべてについて追加的な点検を行い、点検が完了するまでは飛行を行わなかった、ヘリ部隊に対し抜き打ちの安全検査を行ったとの説明を受けておりますが、これを私どもそのまま受け取るわけにはいきません。米側が実施した点検整備については防衛省として今後速やかに自衛隊の専門的技術的な知見を活用して確認検証を行う予定であります。いずれにしてもこれまでも防衛省から米側に対し事故等の重大性を勘案し飛行停止等の申し入れをしただけではなくて、自衛隊自身が専門的知識を持っておりますので、こちらも主体的に対応し米側がしっかりした対応しているかどうかを確認してまいりたいと思います。国場君。はい、防衛大臣ありがとうございます。その際にですね、この事故やトラブルがこれだけ続くということは、日米の事故に対する例えば緊急着陸、予防着陸、不時着でありますけれども、その認識が一致していない、そういう側面もあると思います。実際にアメリカは予防着陸は事故ではないと平然と語っております。しかし私は蛍光灯がこれだけ短期間に基地の外で緊急着陸を促す状態が続くということは、日々の点検整備メンテナンスに構造的な欠陥があると、このように認識をしております。これだけ続きますといずれ大きな事故やトラブルにつながりかねません。最近相次ぐ米軍事故について防衛省の調査とアメリカ側の認識のずれについて事実関係の説明を求めます。野寺防衛大臣。これは実際、沖縄でたびたび起こるこのような、事故あるいは予防着陸等について私の方から例えばこの全体の指揮をしております、米太平洋司令官のハリス司令官にも申し入れをしたところ、司令官の方からはいやそれは安全なところに予防着陸をしているんだという説明がありました。ですが私の方からはいやそれは安全なところではないんだと、沖縄県民地元の皆さんからしたら自分たちの民有地の、牧草地に、着陸をしたり、あるいはホテルの近くに着陸をしたり、あるいは、島民の方が、そこで、緊急の、患者輸送をするために確保しているところに着陸をしている。これは決して米側が予防着陸をしたと胸を張っているのではなくて、そこは沖縄の皆さんから考えたら決して安全なところではないんだと、そういうことをしっかり考えてほしい。これは私どもこれからも繰り返し米側に申し伝えていきたいと思います。国場君。お互いの認識が一致できなければ対策も取れませんので、その点は引き続き大臣からの力強い要請をお願いしたいと思っております。事故やトラブルそのものも問題でありますけれども、飛行再開が早すぎる、つまり原因究明が説明不十分なまま、訓練が再び行われ、そしてまた事故やトラブルが続くということが繰り返されております。もちろん米軍の方も連動を高めるために、訓練を繰り返さなければなりませんけれども、軍の事情と同時に外交関係もまた地域感情も踏まえた政治によるコントロールも大切でございます。かつて小渕総理と高村外務大臣の時代に嘉手納飛行場で計画されていた、パラシュートの降下訓練がありました。沖縄県議会と嘉手納町議会が中止を求める決議をしたことを受け、当時のフォーリー駐日大使が米国内と交渉しまして、その訓練の延期を実現したことがあります。つまり政治主導でもって安全性が担保されるまでの間、訓練再開を見合わせるとか事故やトラブルの原因究明を追求するということは可能であると思っております。特に安倍総理とアメリカの大統領との信頼関係というものは深いものがありますから、やはり政治がしっかりと安全保障をコントロールしていく、そのことについての見解を伺いたいと思います。安倍内閣総理大臣。他社に今防衛大臣から答弁をさせていただいたように、ヘリコプターのですね、事故に至る前の着陸についての見解が違う、あるいは訓練の再開が早い、
当然それは沖縄の皆さんにとってですね、そういう思いになることは当然だろうとこのように思うわけでございまして、小野寺大臣からも強く米側に申し入れているところでございますし、またこの一連の事故等につきまして、松長官からもですね、謝罪があったわけでございまして、我々としてもですね、今国場議員が言われたように沖縄の皆さんの気持ちをですね、しっかりと米側に伝えていきたい、ハイレベルに伝えていきたいとこのように考えております。国場君、ありがとうございます。今総理からありましたようにハイレベルで伝えていくということはとても大切なことであると思っております。で同時に私はここで一つ提案をしたいんですけれども、やはり日米が今共同訓練ジョイントユースというものがありますけれども、これを整備の段階から点検や整備の専門家を交えた機材の安全性に特化した専門家の人材交流研修などを名目に現状把握をお互いにすることができないのか、それが研修であっても結構だと思いますし、訓練の一環に事故を起こさないといったことも含めた共同の取り組みというものが必要であると思っております。この提案についてのご見解をお聞かせください。小野寺防衛大臣。米側が運用する航空機、例えば今回の、ヘリ等でございますが、当然自衛隊も同じような装備を、有しておりまして、自衛隊としても、整備に関しての専門家がございます。また米軍が、定期的な修理を行う場合には、日本や周辺国の民間企業に発注をし、そこが整備を行うということもあります。私どもとしてはやはりこれから米軍に対してしっかりとした点検をしていただくということを強く申し上げることもございますし、またそれだけではなく今委員からご提案がありましたように自衛隊の知見を生かしてのその見方、そしてあるいは専門家民間の企業も巻き込んだ形で私どもとしてはしっかりとした体制を取っていただきたいということを申し上げたいと思います。米軍も自らの部隊の隊員をこれは安全にさまざまな訓練や任務に就かせることがどの国の防衛大臣もこれは基本であります。米側も同じ考えとしてこれからも安全な運航に努力していただけるものと思っております。国場君。はい、大臣ありがとうございます。今大臣からもありましたように確かに定期の点検整備というものは民間企業がこれを委託している状況でありますけれども、やはり数回数に1回の定期の整備だけではなく日々の安全の点検メンテナンスということが重要であると考えております。もしこれがいろんな課題があるとすれば、私は思いやり予算の一部を活用し、これ単に自衛隊の方が米軍の方に予算を出すという話ではなくて、自衛隊サイドのコミットメントを交流する領域を増やしていくという観点から思いやり予算という視点も大事であると考えております。訓練整備運用管理というものを日米共同化し基地を共同利用していく、そして究極的な管理権というものも私は将来は戦後100年という中長期の視点で日本政府へ移管していくことも大切だと考えております。そして沖縄と日本とアメリカこの双方が強固な信頼関係を構築するということは日本にとっての最大の抑止力の維持にもつながってまいりますので、その方向性を目指していただきたいと思っております。今防衛大臣やそしてまた総理から答弁がありました。この点は外務大臣も大きな関わりがあると思いますので、外務大臣からも発言をお願いしたいと思います。外務大臣河野太郎君。外務省といたしましても我が国における米軍機の運用に際し安全性が最大限確保されるのはこれはもう当然のことだというふうに考えております。私からもティラソン国務長官あるいはハガティ駐日大使と連携を密にしてしっかりと日本の考えを申し伝えると同時に今ご提案をいただきましたようなことについてもその実現に向けてしっかり努力をしてまいりたいと思います。国場君。はい、自民党の立党の精神というものは党の使命として戦後体制占領体制からの脱却というものを謳っております。それはすなわち主権国としての主権を確立するということでございます。
まあ、当時の沖縄は米軍の統治下でありました。この自民党の党税というものを日本国沖縄県にも適用しなければ日本にとっての戦が終わらないと思っております。ぜひ総理また奥の大臣の皆様方にも頻繁に沖縄に足を運んでいただきまして、いろんなレベルでの交流をぜひともですね、もう獺祭や泡盛を飲みながら交流を深めていただきたいと思っております。沖縄県民の理解を得るということが最大の日本にとっての抑止力でもあり繁栄に直結をすると信じております。沖縄の戦後を終わらせ、日本の真の主権回復を図るという大きな仕事を僭越ながら私もともともに頑張っていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。